ご視聴ありがとうございます。タケパチチャンネルのたけしです。今回は P 地獄少女4を完全攻略していきましょう。2020年2月に JFJ から導入された319の継続率約 75% ループのミドルタイプです。ボーダーが 18.8 と普通ぐらいで、通常回転速度は遅めです。電サポはヘリを抑えるタイプで、確変中の消化は早いですが時短中の消化は遅くなります。アタッカーは基本打ちっぱなしで、全体的に細かい技術介入が求められます。通常時は当たるとへそが持っていかれてしまうので、当たり損やったらへそためストップです。ちなみにへそは一玉返しでベース重視なので、極力無駄玉には気をつけましょう。離席タイミングは保留がなければいつでも大丈夫です。また U タイム、潜伏確変はありません。アタッカーは8カウントで打ちっぱひねりで対応します。1ラウンド目の1カウントが入ったら弱から強にひねり打ち出しストップ。1ラウンド目の6カウント目が入ったら打ちっぱなし開始。以降は毎ラウンド1カウント入ったら弱から強にひねるを繰り返します。最終ラウンドは1カウント入ったら弱から強にひねって打ち出しストップです。アタッカーまでの距離が遠いので、打ちっぱなしじゃないと消化が遅くなるので気をつけましょう。また1ラウンド2ラウンド間のインターバルがかなり長いので、打ち出しには注意しましょう。止め打ちは1回砲1パターンです。確変時は打ちっぱなしで対応で、時短中は保留が減ったら1、2発打ち出しです。確変中は消化速度がかなり速いので、打ちっぱなしがおすすめです。時短中は消化速度が遅いので、保留が減ったら1、2発打ち出しがおすすめです。基本的にはアウトコースに行く球しか減らないので、そこまで減りが激しいタイプではありませんが、リーチ中は打ち出しストップです。換金率貸し玉投下でベース 23.5、 増減率マイナス 0.20、 出玉値間が10ラウンド平均1150玉、通常回転2000回転で期待値約プラス5400玉です。通常回転速度が遅めなので、できればベース25ぐらいあるとかなり余裕のある稼働ができると思います。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォロー、高評価、コメントお待ちしております。それでは。